どうも、アクセナットの司会者と、おはようございます。ありがとうございます。はい。サイコロの数、ドーナツを食べる大食い対決で、今回ミスタードーナツでね、いろんな種類のドーナツを買ってきたので、順番にサイコロを1回振って、出た目の数、ドーナツを食べてもらいます。はい。はい、で、制限時間15分。15分以内に食べきれなかったら脱落です。で、1位になるまでやりたいと思います。じゃあ早速、やりたいと思います。それでは、いきます。はい、というわけで、水田くん、最後の何種類あるんだろう、これ10種類ぐらいあるのかな。種類で言ったら、1、2、3、4。14種類。おー。おー、まあ、ポンデリングは結構量多いよね。30個あります。30個無差別に食ったら確実に粒もんなんて、ね、10個食えないからね。そもそも6に対して、ね、結構そいつ大丈夫ですか。終わりだよ。6は終わり。最初で出たら、最初ならいけるけど、後半で2はないな。いや1な、1をずっと出して気持ちよく終わりたい。それではいきたいと思います。スタート。5個普通に言わない。いいよ、5個が幸せだよ。幸せよ。いきます。さった。まあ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 、書くの見てからなら。まだね、4つはやべえけどな。これだけ俺4つは美味しいよ。まあちょうど美味しい。いきます。 GO。 あー、おお、3つ。何、3、4、5。3、4、5だね。エンゼルフレンチ。エンゼルフレンチ。うぃ、俺もエンゼルフレンチ。ああ、いい。これ食べます。ちょっと颯に取られる。いや、いい。絵的にはこう言った方がいいんだけど、絶対颯遠慮なくいくから。じゃあ俺遠慮なく。確かにね。でもしたら俺、こう、フレンチ普通の方に行きます。じゃあフレンチ乾杯ってことで。フレンチ乾杯で。じゃあ行きましょう。はい。15分、用意、スタート。いただきます。いただきます。乾杯。うめぇー。これもクリーム、あれ、さっきの。これは、シンプル。うまっ。食べた人から選べるってことで。そうだよ。あ、あ、5個なんで。トゥードス。いや、これ行ってみたい。いや、俺は棒です。棒ですか。あ、でれん。トルメートなんですか。フルーツ味。これはね、俺も食えない。俺も、もうダメだよ。これさ、いきなりでこんなこと言ったらなんだけど、1から3は1、2、3だけど、4、5、6は4が1、5は1、6は3にしよう。だからマックス3。そういうことね。オッケーオッケーオッケー。次だって666とか出ちゃったらどうする。俺次6出たら積みます。おったんないからね。うん、フレンチクルーラーみたいな。うん、はい、はい、穴場です。これな、あー、間違えた。これじゃない、買ってくるはずの。あー、俺クリームのやつ買おうと思ったのに。絶対これがいい。絶対オートパスみたいな。絶対いかないね。じゃあ、これはチャーさんチョコにしよう。じゃあさ、追加ルール多くて悪いんだけど、6の方の3出したら1個オールド発射みたいな。必ず。うん、いらない。こいつ多分最終、どうせ最後の連続になっちゃう。うまい、食べやすい。うん、3個目終わり。うん、3個目終わり。早いね。チュロス。チョコリングでいいじゃん。おー、あー、まじ見落としてた。なんか色に惑わされてた、うん、この辺ももう一緒すぎて。うまいんだよな。よし、終わり。俺も沈めたよ。ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。マックス3になりましたから、これ気持ち楽。さあ、オールドファッションチャンスがどうなるか。そこよ。いきます。ゴー。うわー。あ、でも、あ、でも1個。あ、そっか。わー、オールドファッションが確定した。オールドファッション1個読んでましたけど、1個でオールドファッション。じゃあ行きます。はい。おお、きたー。3個マックス3つで、まあまあまあ、オールドファッション選んでもいいよ。3個はやばいよ、普通に。6じゃないけど。じゃあ行きます。どう。いやー、 1! 一番当たり力だ。なんでもいい。何と、普通のファッションで行きましょう。チョコファッション。チョコファッション。まあ、俺はこれか。いったん。あ、そう。いただきます。これで俺より賞金が来る。これで完食7個ってやばいよ。俺4だよ。渋谷なんの。あー、やばいね。ファッション、ファッション2個いったらやばいわ。これでブルッチャーもある。はい。あー、そっか、これブルーンだ。眠くなるの。時間差で来るから。美味しそうだ。新聞おっと、うまっ。カロリーメイトの味って言われてる。あ、でも味違うと思う。なんだかんだコンビニみたいな。やばい。これはね、次多分ウッシュシャ出るよ。うわ、俺選ばと思った。それとポンデリングが最後の希望なのよ。今世紀最大のボケ、うん、関係運し
大喜利してこんな感じだっけ。一応そうだけど、に入ったら翔ちゃん盛り込む。採用オーケー。ごちそうさま。残り残り1分45秒。みっちり使ったね。本当に3は今後やばいね。3個でですね。マジで3がやばい。4か1 4か1のは、そうそうそう、こういう時は俺引かないんだよな。俺が引くのは4でいいんだ。わお6というか、俺のファッション入り3つとかいきます。逆転あるかもしれません。うわーさあ、ワンタラ運なさすぎでしょ。すごいな、6社さん引けるってワックスって2個も出すことある。いきますよ、ゴー。お前も6引いてつまやばいからね。4だから俺の端子2個やったーい。俺大戦、俺端子2個早田の勝ちー。3ラウンド目で終わる。いや、すごい。俺の端子が確定されたんで、え、別にこれ先に選ばなくていいの。別にいいんだよ。じゃあ俺これ。おぉ、おぉ、ファッションです。一緒だよって感じで。おぉ、今更だよって感じ。これかな。いや、甘いのはいい。じゃあ、いただきます。いただきます。じゃあ、いただきます。いただきます。あー、牛肉、牛肉、牛肉で。やばいやばいやばい、割といいガチめの絵好き出すんじゃないよ。ほんとそうだね、これ普通のルールだったら、俺6個でしょ。そうだよ、1個割り。もっといけるっしょ。いや、もう2個いける。おやおや、おう、何ですか、そんな余裕宣言みたいな。プレッシャー与えていいっすか。うん。やば、お前。おい、しかも残ってるの、ショーって、もしこれ食ったとしてもさ、これその、大物しかいないんだよ。お、1個目は口に入ったんですよ。で、そこに入ってギブアップで、あ、よーい。おお、200%。こっから2個無理無理。まあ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 、だったら俺は潔く諦めて君らの戦いを見たい。はーい、ごっさんでした。おお、残り55秒。頑張れよ、渡辺。俺はピンチがチャンスだと思うから頑張るぜ。1チャンス。誰も1が連続で出ないなんてことは言ってないよね。あったやったー。6。へえ、やるじゃん。でも情けをかければ、あ、もう確かにね。あ、あはー、あらー、あらー、あれあれあれ、今のはもう負けなく、え、もう時間外に食ったから、なかったことになる。それだけのことよ。確かに。これは選ばなきゃいけない。これとこれですね。いきます。15分用意したと。いただきます。マスター、残り12分30秒です。悪いけど余裕だわ。てめえと同じタイミングでラスト1個食えるわ。バカがいるぜ。いやー、ちょいわ。愚かなり。はいよ、おい、23秒。サイコロの時間ですか。まあ、引いてみようじゃないの。こっからサイコロでやる。どうすかね、そのサイコロででかい数字を出した方が食べない人間。なるほど。ああ、確かに。ああ、それいいね。期限時間は5分。ここからはデスマッチ。サイコロをお互い振ってでかい数字出した方は食べなくていい。制限時間は1個につき5分。はい、もし同じ数字を出した場合はもう1回振ってもらいます。決まるまで。よし、今日いいですか。はあ、うわ、どうせ1行きます。よーい、おい、精神じゃん。あ、どうだ、もうぐらいだろ。3だ。あれー、いや、だから2分の1だよ。微妙なら来ましたね。2分の1は結構あるぜ。いきます。バッシュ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 。わっ、はい、ちょっと行こう。ギブアップ。よっしゃ。
うつもりだったよ。あ、なるほど。正気がイヤイヤしちまったよ。一個一個伸びてく。何言ってんだこいつ。それ言う前に3回はあーって言ったけど、ちょっと余裕じゃねえしげんだよ、もうほんとくいや、もう最後踏ん張りよ。いや、もうそう、やったー。本日のご視聴ありがとうございました。ということで、私はちょっと早々離脱してしまったんですが、最後までいい戦いを見せていただきました。やっぱミスドはね、大食いできないんですよ、僕。あれはね、やっぱ選ばれた人じゃないとなかなか厳しいなって思いました。次回のアクシエンターズ、すいません、映像がありません。24時間お寿司何貫食べれるか対決、みんなヒートアップしてたんで、めちゃくちゃ面白いと思います。明日もお楽しみに。